アトラスというゲーム会社で、RPG を中心に、ゲームを制作している橋野と言います。代表作は「新女神転生ノクターン」とか、あと「キャサリン」、あと「ペルソナはペルソナ3」「ペルソナ4」、あと最新作の「ペルソナ5」といったものになります。最新作の「ペルソナ5」は物語にアルセヌ・ルパンのような怪盗の活劇にしようと思って、小さな町よりもやっぱり大きな町、聖地とかそういったところの文化の中心地を騒がせるっていうイメージが第一にあると思うので、実名の東京っていう町を舞台に描こうと思いました。地方から主人公が上京してくるシーンから始まるんですけど、大ターミナルである渋谷に降り立って迷いながら地下鉄田園都市線というところに乗って、でこれも架空の街なんですけども、四軒茶屋っていう駅で降りて居候生活を始めるっていうところから始めています。ゲームの舞台とした四軒茶屋って町のモチーフは三軒茶屋っていう実在の町を参考に作ったんですけど、主人公が居候する町を相当僕自身も迷ってしまって、でスタッフといろんな町実はロケハンをしたんですよね。今回そのピカレスクローマン風にしたかった、何クソっていう形で自分で居場所のなさをこう噛みしめて大人世代に立ち向かっていくような物語にしたかった。でそういうような動機を持っている主人公がホームとする街の雰囲気として見上げると大きなその国家事業の高速道路で街が蓋をされてるような、あるいはその狭い汚い路地とかも取り壊されるみたいな噂もあったり、そういったところでその若い時はよみたいなことを言ってるおっさんの家にですね、主人公が居候を始めて、そこからなんか世直しみたいな活劇が生まれたらなんかぴったりくるんじゃないかなと思って、それで四軒茶屋っていう街を設定しました。実はアトラスっていう社屋がそのモチーフとした三軒茶屋の街にあったので、すごく設定の共有もしやすかったし、すごく作りやすかったですね。自分たちも「ペルソナ5」っていうゲームを作ってる時っていろいろ先行きが不透明だったりした時期があったんですよ。その中ででも僕らにできることっていいゲーム作ることしかできないので、そういう話をみんなとこの街でしてきたんですよね。なんで僕らもその当時居場所がなかったような感覚がその主人公たちの物語を作るそのちょっとした動機にもなってたりするんで、なんでその意味ですごくこの街っていうのはしっくりくるっていうふうに思います。三軒茶屋の街には唯一のランドマークタワーというかキャロットタワーっていう大きなビルがあって、でそこの2階に蔦屋さんっていう大きな書店と、あとゲームショップとかいろいろあるんですけど、特に漫画本が充実してるコーナーがあって、休日なんかはよくそこに出向いて新作の漫画本を物色しながら、当然そのなんていうか学園ジュブナイルとかペルソナとかの世界観に似てるものは当然気になって、どんな感じだろうっていうふうに読んでみたりとか、あるいは今新しく RPG の準備にも取り掛かってるので、ファンタジー関係の最新作などすごく刺激になるような空間ですね。休日なんかも仕事っていうかゲームの構想をしなきゃいけない時たくさんあるんですけど、キャロットタワーの展望台に漫画とか資料とかを買って上がって、でそこで、読みふけることが多いですね。
結構展望台っていう場所ってなんていうか地上から離れてるせいでいろいろ細かいいろいろごたごたとか問題とかからちょっと俯瞰の視点になれるっていうか街を見下ろす感覚っていうか街でいろいろ仕事してる自分も見下ろすような感覚で問題の根本とかそもそもこの作品ってなんだっけとかそもそも今抱えてる問題ってなんだっけみたいな風に集中しやすいので。最新作の「ペルソナ5」も大都会東京を舞台に描いたんですけど、どうやってその東京の街にいるっていう感覚をそのプレイヤーの皆さんに感じてもらうかって時に結構街を見下ろしながらこういう展望台、よく旅行とか行くと必ず展望台ってあるじゃないですか。多分展望台に行って街見下ろさないとその街の全体わからないというか、展望台に行きながらそうかゲームの中でもこういう展望台から見下ろすような街みたいなものをそのシーンの中に入れると都市にいるんだなっていう感覚を感じてもらえるかなと思って展望台からの風景をゲームの映像に使ったりとかしました。ゲームを作る時はあまり表面的なことからは始めないですね、設定を。例えばどんなキャラクターが必要かとかどんなような物語のジャンルにしたらいいかとかはあくまでそのゲームを作る目標のための材料っていうか手段っていう風に捉えて、よくスタッフにもこういうことだよっていう風に説明するんですけど、例えば旅行の計画の場合に何のためにその旅行に行くのかって人それぞれだと思うんですけど、ある瞬間達成したい瞬間っていうのが多分あると思うんですよね。自分の好きな友達たちとすごく和気あいあいしてる瞬間を例えば最初にイメージしてそれを達成したくて旅行の計画をする人もいれば、あったかいお湯に浸かってはあってなんか安堵のなんていうかため息をつきたい瞬間をイメージして旅行に行く計画をする人もいればだと思うんですけど、そのためにどういうような仲間を用意しなきゃいけないのか、どういうようなその工程を計画しなきゃいけないのか、その行き先はどういう行き先であればいいのか、何泊であればいいのかとか、そういったものをそのなんていうか設定としてつけていくっていうような工程になります。なんで物語を作る時もその物語をクリアした後にユーザーの皆さんが楽しかっただけで終わらずに、楽しい上に何か明日につなげられそうな何か知恵って言ったら大げさなんだけど、何かプラスアルファで持ち帰ってもらうものができれば、娯楽としてはすごくゴージャスなものになるのかなと思って、そこにこだわろうとしてますね。僕自身はもうペルソナシリーズを中心に10年以上やってきたんですけど、去年シリーズも20周年を迎えまして、区切りとしてこれから僕らは新しいことにもっと挑戦していきたいなと思ってます。現代劇だとなかなか現実のリアリティってものの制約が出るんですけど、そこから一旦外れて人がもっと根源的に持っている悩みとか不安だとか、なぜ人は争ってしまうのかとか、そういった部分をなんていうか描きたくて、ファンタジー幻想世界を舞台にちょっと旅をしてもらうっていうような RPG を作り始めました。なかなかその幻想世界っていうと現実逃避っていうか現実と全然違う世界なんで現実を忘れられるっていう側面ってあると思うんですけど、だからこそ現実とは全然違う場所から現実の自分を見つめ返すことができるっていうようなきっかけにもなるのかなと思って、なんか面白く意味があるものになるんじゃないかなと思ってワクワクしてます。立って半畳寝て一畳という言葉です。人間どんなに心とか気持ちを大きく持っても立てば半畳分寝ても一畳分ぐらいしかないっていうような意味で、なかなかゲーム作ってると本当にたくさんのユーザーの皆さんに喜んでもらわなきゃっていうプレッシャーに駆られることもあるんですけど、まずは大事な身の回りの人たち
何人かでもいいのでその人たちに満足してもらえればそれが大きく広がっていいゲームだっていうふうに思ってもらえるかなっていうふうに思ってですね、プレッシャー感じないように立って半畳寝て一畳なんだっていうふうな気構えでいつもおります。